はい、どうも、ショイティビでーす。ヤイです。はい、お願いします。はい、というわけで、今日グランド来てるんですけど、はい、本日の企画は、とあるバットがありましてね、これね、こちらを紹介していきたいんですけど、はい、まあ、トレーニングバットなんですよ。はい、それが、こちらねー。はい。はい、これグリップが2つついてます。はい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 。まあ、これ完全にトレーニングバットなんですけど、これこうやってね、こう胸筋をこう鍛えるわけではありません。こちら、ローリングスさんの 2way スピードトレーニングというね、バットでして、これすごいんですよ。両方にグリップがあるんで、どっちからでもスイングできます。で、まあ説明を見ますと、両端にグリップを作り、片一方は超軽量、速いスイングの運動を筋肉に覚えさせる練習。で、もう片一方は重くてパワーアップ、ヘッドを効かす練習を目的としたトレーニングバット。長さが102センチ。長いですね。で、1キロです。実際さ、この1キロだけど、こっちから振るのと、こっちから振るの、全然こう重さが、ね。全然違う。感じないし。はい、いいですよね。はい、でこれちょっと振ってみようかっていう、もともと俺ね、あのパワー一応ある方なんですけど、これまあこれはパワーをつけるとか、まあ冬トレの時期ですよね。そっちはそう、あ、確かに重い。これ普通のマスコットって感じ、重い。うん、はい。でこうヘッドが先にあるんで、こう遠心力を使って飛ばせる感じかなっていう感じ、はいはいはい。でこっちの方はここにグリップがあります。ここにね、重さがこれなんていうんですか、ミドルじゃない、超ミドルなんて言ったら、まあまあグリップ寄りな、グリップ寄りどころの騒ぎじゃないから、ね、そうもうこう手2つしか入んないです、これ。はい、完全に、はい、こういう感じになってますね。はい、ここで振るんで、重心がこっちにあるんでね、振りやすい、まあ、これはスイングスピードをね、はい、瞬発系に近いような、そうっすね、こういう感じ。よく高校の時とかに重いバット振った後にすぐ軽いバット振るとかって練習やったと思うんですよ。それ一本でできるってなかなかいいなっていう。あ、重って、普通に重て、うい、どうですか。で、やっぱ長いんで、その分ちゃんとしっかりと振らないとっていうで、次がお、なんで左振ってんの、なんで左振ってんの軽い方はまあなんかその試合前日、うん、とかの体切りの素振りとかはこっちで思いなんか強く振るっていうのができるんで、そうですね、結構良さげだなって。ちょっとあの2人いるんで、2人もちょっと来てもらって、振ってもらうか。じゃあカモン、サザエさん。はい、まっちゃんで、まっちゃん、まっちゃんくんね。はい、102センチ。うえぇ、重さが1キロ、3回ぐらい。そうだね。そして今度反対で、かわいいな、音が。どうすか、全然違います。全然違うでしょ。本当に高校の時一番重いの2キロとか鉄筋使ってたんですけど、やば。その後に、まあ、普通の900、うん、まあ、それが1本でできるとか。そう、いいよね。すごいです。そうっすね。じゃあ重い方からちょっと短く持ってもいいから、そう、まず重い方を振ってもらって、これ1キロあります。どうですか、重いよね。どうでしょうか、あと1回、あと1回、あと1回です。はい、 OK。 そしたらそっちで、はい、フルスイング、フルスイング。どうですか、軽いよね。そう、こういう練習です。ローリングス、こういうのもね、あの練習の一つとして取り入れるのもいいかなと。ウェルネス大学に行って女子野球やるってことで、はい、そのコーチをやるってことで、といった感じで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけで、はい、まあサクッとやりましたけど、いや、もう言うことなしですよね。そうですね、これは本当にいい練習になるバットなんでね、これ気になった方はぜひともあの購入してみてください。はい、こちらお値段が8171円で、ベースボールタウンさんで購入すると送料無料で8171円。あ、そっか、って感じで、はい、やってますね。ぜひとも、リンク貼っておきますんでね、チェックの方よろしくお願いします。お願いします。はい、というわけで本日はこちらのバットを紹介しました。この動画いいなと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは、ありがとうございました。ありがとうございました。何やってんの、モザイク風。はい、こちらをプレゼントいたします。ちなみに行った時用のプレゼントとしてデサントの内野公式用になります。まあ視聴者の人はね、公式やってるから軟式グローブもらってもしょうがないって人が、そうそうそう、多いと思うんだよね。でしかも僕あえてこれにしたのが、あのカラーリングも高校生使えるカラーリングなので、まああえてこういうのを
買ったっていうのもあるっちゃあります。まずは1万人1万人達成したらそうです、OK、この動画なり、まあ、いろんな動画にデサントのグローブ分かるように、はい、デサントのグローブ欲しいです。デサント、まあ、あの今並行してモンタナさんの現代モデルも、まあ、8000人のやつなんですけど、まだモンタナさんの方の登録も終わってはいないので、デサントのグローブ欲しいです、はい、そうです、現代グローブ欲しいです、はい、両方でもいいですよ。そうですね、はい、コメントしてもらえて、はい、でまた1万人達成した時に達成しました動画っていうのも出るとは思うので、はい、まあ、そちらに再度やってもらえるような形です、まあ、常に動画から見ていただいて。そうです、はい、いつ発表するか分かんないですよ。そうですね、いつ1万人か分かんない、1万人行くか分かんないんで、僕らのインスタとかツイッターもね、はい、結構いろんな情報、裏情報とか、はい、突然ゲリラプレゼント企画やっちゃうと思うんでね、はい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 、登録しておいてもらえればいいかなと思います、はい、そうです、お願いします、はい、革自体もいいグローブなので、今回もね、あの前回も僕は高校生向けなプレゼントだったので、今回もちょっと高校生とかぜひ、たくさんの応募お待ちしております。はい、現在翔平 TV プレゼント企画開催しております。モンタナスポーツのインスタフォロワー3000人達成で現代モデル軟式をプレゼント。現在チャンネル登録者数9000人突破、皆さん本当にありがとうございます。まだまだこれからですが、1万人を目指して頑張っていきます。1万人達成したらさらにプレゼント企画を開催します。皆さんの応援よろしくお願いします。ありがとうございました。本日の動画は以上になります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV T シャツ販売、走れ大井チャンネル、大井くんの T シャツも販売しております。モンタナスポーツのリンクから飛べますので、ぜひともチェックしてみてください。皆様チャンネル登録はお済みでしょうか。チャンネル登録1万人まであとちょっと、頑張っていきますので、皆さん応援の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。Glorious light, 中途半端逃げ道。